そう、セーターンティーめっちゃね、シンプルなんです。一番最初に「お誕生日おめでとう」って来たのは、普通に全員やったら小学校からのね、お友達なんですけど、タワーだ、ありがとうございました。ちょっと待って、スクショして、もう今度あれしますね。めっちゃ止まる。ありがとうございます。友達、小学校からの友達なんですけど、メンバー内やったら雪乃かな、雪乃が一番最初に LINE くれました。普段着でも着て、ほんまに着てな、すっぴんじゃないですよ、めちゃめちゃメイクしてますけど、あれ そう、セーターンティーはシンプルにやってます。トゥルトゥントゥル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 トゥ
え、そう、もうほんまユキナの動画めっちゃ恥ずいんやけど、あれ恥ずかしすぎる、さすがに。ほんまになんかもうテンションおかしすぎて、一応あの動画ので、今日雪乃にたまたま会ったんですけど、もうあの日のために、あの今日のためにあの動画全部置いときましたって言ってて、おいと思ってそう、誕生日おめでとう、ありがとう。普段着にしてくれんの嬉しい、みんな。え、そう、ほのぴーとバレバレ、あのラブラブなんもバレちゃったし、あのもう全部なんか道端で歩いてる時にテンションおかしくなって変にやってるのもおもろいし、あのなんやっけ、変なコーデ、公演前に変なコーデしてインスタみたいな感じで、もう意味わからんポーズしてる、もう一人で電車の中であれ見ちゃったんですけども、ほんま笑ってもって、電車の中で携帯見てニヤニヤしてる変なやつみたいになっちゃいました今日やばすぎた、普通にマジでおもろかった、ほんまにおもろかった。そう、でも違う、メイク中はね、あの自分で言ったんです、あれジュンってなんかアイライン描くとかめっちゃ首出るんよなっていう話から、なんか見られて撮られてましたそう、めっちゃこうやってね、マスカラ塗るときとアイライン描くときはマジで、あのほんまにめっちゃ首出るんですよ。そうあれ誕生日プレゼントやばい、あの動画もうな、ほんまにおもろかったな、マジでセンスいいわ、あれを残してるあたり、皆さんも見てください。いやー、見んでいいんですけどね、全然恥ずかしいから、普通にやっぱり恥ずいです。2ヶ月ぶりに会える楽しみ、嬉しい、待ってます。生誕祭いっぱい来てくださりますか、皆さん来てくれる。少女漫画見たらやばい、タラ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 タ、ハッピーバースデー、ハッピーバースデー、セタサだった、お嬉しい、誕生日おめでとう、いっぱいありがとうございます、嬉しい、マジで。当日にね、ほんまは今日お仕事の予定やったんですけども、お仕事、違うお仕事はあったんですけど、そう、そのね、あの大きいお仕事が今日じゃなくなって別日になったので、そう、配信できました、よかった、今日できて。まつげなんかでしょ、まつげだけは取り柄です。スピーチ大丈夫じゃないです、どないしよう、なんちゃいですか、17歳になりました。え、そう、来年になったら18になって24時までできると思って、やばいですね。今日のリップ、今日のリップ、これ色ついてないですよ、ワセリンしか塗ってなくて、そう、バリナチュラルだから色ないなって思ってたんですよね、さっきから。そう、一列でもいいから前でお願いします、
そうやな、確かに最後最高列からやったらもう前に行くことしかないですからね。シングル選抜おめでとう、ありがとうございます、ありがとう。選抜に誕生日に嬉しい世界、ほんまやで。そう一気に2時間増える。そう、来年の今は成人、やばい、成人ってやばいですよね、成人やばい。そうナチュラル唇の色は、やばい。そう DMM ね、去年の生誕祭があのアーカイブでね残ってるんですけど、今日誕生日やからそう出してくださってて、あのスピーチ飛んだんがもうバレバレすぎて、もうほんまに恥ずかしい。スピーチね言えなかったんです去年は。今年はだからバッツンやめたの、なんかね切ったんですけど伸びるの早すぎて普通にびっくりです私も。そうバッツンにしましたよ一応。最近会ってなきゃダメ、ありがとう。そう袋次なくしか赤くすぎる、いつかな、いつやろうな、確かに楽しみ。久しぶりに見ると大人っぽくなって、気のせい、気のせいじゃないでないでとか言って自分で。そうトゥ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 、やばいですね。 MC 上手くなったよね、ほんまに。自分っていい、今でも君が一番だ。トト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 ト。ビジュイ、へい、 MC 力強くなった、今ならスピーチ余裕、いやーちょっと頑張ります、マジで頑張ります。あ、お眉にはしないですね、前髪何倍がまとめられる、美味しすぎる。そう嬉しい、ジオンも久々に見ようと思います。遅ればせながら改めて自作シングルも選抜メンバー入りおめでとう、ありがとうございます、ありがとう。たまに可愛いよね、たまにって何ずっとでいてほしいけどな。トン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 、トゥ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 どっちかが辞めるまでには絶対にやりたいですね。めっちゃ気持ちこもってるよ、ほんまに。それならよかった、ほんまに。気持ちこもってほしい。今日はケーキ食べるって、ケーキ食べるってないんですけど、全然ケーキ食べたいな、いちごタルト食べたいな。ジョン沸いてる、沸いてます、イエーイ。セブンティーン冗談ですと可愛いです、ありがとう。ジョンって握手行ったことないから初めましてしたい、してよ、待ってる、ぜひ。アイライン色っぽくて好き、何これ。アイラインはねいつもこんな感じです。トゥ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 
そう、選抜7期5人になりました。嬉しい。ジオンの曲あれやんな、将棋のやつですよね。懐かしい。違うとるとね、昨日いっぱいオンライン話し会とかでね、たくさんの方がお祝いしてくれて嬉しかったです。選抜祝いとかもねあったり、誕生日お祝いとかもね、全部全部嬉しかったです。パーリン食べとくね、食べて。ジオンの代わりに家族からお祝いとかしてもらった。あれですね、おばあちゃんに今日靴買ってもらいました。靴がずっと欲しくて。そう、前もね、おばあちゃんに、おばあちゃんとおじいちゃんに、何やったっけな、あの時なんか選抜復帰かな、選抜復帰した時に多分買ってもらって、で今回その選抜と誕生日で靴買ってもらいました。ダブルです、ダブル白の靴です。イエーイ。その泣きが多い時代がやってきました。頑張ります。七期生選抜メンバーで唯一の JK。 そうなんですよ、ギリギリまだ最年少です。一応最年少やらせてもらってます。実はまだ握手会とか話し会一回も参加してなく、公園でしか会ったことないが一回と。あれ、そっか、そうなんか、めっちゃ公園で来てくださるからあれなイメージやったけど、話しましょう、待ってますよ。そう、徳島来てくれたおばあちゃんとおじいちゃんですよ。そう、今回はめっちゃ履きやすい、合わせやすい靴やから超履くと思う。マジボロボロになるまで、あんな開くまで履くと思う。15分経ったって。今日は「まだ10期生でも通用する?」全然。もうだってジオンからしたら、ジオンたち7期からしたらもう5期生さんのぐらいの先輩ってことやんな。3個ってことは6ドラ35、そう8910、うん、そうですね。やば、普通にめちゃめちゃ先輩になっちゃいました。髪染めていい感じ。全然ですよ、ダメですよ。そう、髪全然染めてなくて、染めたことなくて超地毛なんですけど、これからも地毛でやっていきます。染めたい気持ちは多々あります。だいぶあります。セタンティ可愛い。今年は来てくれますか。誕生日お会いしにジョンの家行っていい。やばい。玄関の前で待っとくわ。17歳の誕生日おめでとうございます。花のセブンティーンですね。そう、セブンティーン、ありがとう。高2世代も増えて嬉しいね。10期生にも高2のメンバーが2人ぐらいいて、ちょっと嬉しいよね。ずっとフレッシュに頑張ります。誕生日連番嬉しいです。イエーイ。おたおめね、だいぶ先輩ですよ。6日の公演当たったけど、17歳生誕って来ていっていいの。ぜひぜひ来てください。いっぱい嬉しい、待ってます。染めてるように見えた。マジ全然超地毛、めっちゃ黒くない。コトッチは高校生の時銀髪やった。銀髪やばい。そうなんや、銀やばいですね。意外やな。けどなんかね、この前の撮影の時には話して髪明るかったっていう話は聞いてたんですけど、お話し会でのメンバーとの裏話、お話し会でのメンバーとの裏話、なんやろ。
え、なんやろな、裏話か、なんかあるかな。ちょ、休憩中マジで最近爆睡しすぎて5分前になったら移動するんですけど、5分前でそのあれも聞こえなくて、あのみゆちゃんに起こしてもらいましたそう、マジで爆睡してました。まだ開けとくわじゃなくて玄関で待っててくれるうちにずっと立って待ってます。そう、17歳いちご送れるの OK だったらいいのに。やばい、いちごもう大量ですよ、そんなんチュールスカートかタイトスカート、チュールスカートって何、ツイードのスカートって何、タイトは分かるなチュール初めて聞いた。裏話、雪の聞いてみる。雪の時けど全然かぶってないんですよ リハ始まってないです。寝起き、そうやね、ほんま寝起きですよ、やばいですよね。だからもういつもカラコンカピカピで、もうどうしようって言って目つぶりながら歩いてるもんバイトワークです、おため、お疲れ様です、ありがとうありがとう。手が違うと合わないのか、そう今回美咲と会ってないかも。実家の成人式になんちゃらずらしてお花持っていって、何ずらかにもよるおもろい。今日は夜勤頑張って。今日は最近じゃなんか寝れないんですよね、なんかずっと起きちゃうBGM つけてあなたはテクシのおもろいな。誕生日やばいな、なんか誕生日感ないんですけどね、本当にマジで。この若さで寝れない、いやけどずっとね起きちゃうんです、外夜外とか言って夜だから、明るくなってきてるんです。ありがとうタワー、ちょっとあれがないので、あの紙ないんで、またちょっと時間ある時にいっぱい書きます。皆さんありがとうございます。超可愛くして書くな、全員名前とともに。デコるわ誕生日特別イベントですありがとうございます。誕生日って年々誕生日感なくなるような、やばい、そんな年になってきたっけ、じゃやばいって、それは。いやけどね、本当にやっぱ誕生日の日ってもうずっと SNS 見ちゃうから、もう寝れへん、昨日は特に寝れなかったです17歳って人生で一番楽しいやん。やっぱそうですよね、マジで。それまた別日に配信、そう、次配信ゆっくり配信してる時に書いてみせますね、てか書いとくんで、その時に見せますね。全員がいるか分かんないけど、ぜひその時は来てください。17歳ってもう絶対もうマジで楽しもう。友達から誕生日サプライズ、誕生日サプライズはね全然やけど、そう、学校の友達から祝ってもらいました、メールでメール来ましたよ。高校生が一番青春してたね。ジオンは全然高校で青春というものはしてないんですけどNMB が青春
マジで17だし無双してほしい。無双です、無双。アイドルの17歳は無敵。無敵？17歳でも押してくれますか皆さん。部活しかしてなかった、マジですか。部活ね、ジョンが部活やってたらどうなってたやろ。アルバイト何か、何したかった？アルバイト？え、何やろう？どういうのがある？焼肉屋とか？焼肉屋とかのバイトしてみたい。わからん、なんでかわからんけど。何があるってなった時に結構ね、焼肉屋でバイトしてる子多いんですよ。高校部活に入ってるとしたら、いやけどもしもうアイドルを この NMB の活動やってなかったら多分そのままバスケやってたんで、バスケかな。中学の中1の時はバスケ部入ってたんで。そう、焼肉屋が1個目出てくると思わんかった。逆に何出てきますか。何が、何、お堂といえば何、何やろ。アルバイト居酒屋とかってことですか。そう、バスケちょっとだけやってました。ちゃんとね服とかも買ったんですけど、全然傷終わりました。居酒屋、居酒屋か。確かにお肉の種類とか自分分からへんわ。いや、形からっていうか、その学校のあのユニフォームみたいなやつで買わないとダメだったんですよ、絶対レッスン着みたいなやつで。そうだから、そう、練習着でいろんな色あって3色ぐらいあって、上下ともにそれちゃんと全部買ってました。そう、バスケ、バスケ好きです。だからあの時からずっとやってたら今めっちゃ上手かったんかなと思いますね、ちゃんとやってたら。けど今はもう全然何もできないんですけどね。遊ばし中とか買ってた。コンビニ地獄なん？そうなん？飲食店ならホールとキッチン、ホールホール任せてください。もう笑顔で対応しますからね。アイドルでもたくさん笑顔やってきたんで。任せてください。いらっしゃいませとか言いますよ。何名様ですかつって。あ、そう、アップティーのデザイン、そうですよ。え、今ですか。そうですよ。じゃあバスケ好きで、バスケ本当にずっとあの好きやったんで、アップティーはなんかバスケのユニフォームみたいな感じの柄とか、あの感じになって、そう、07って書いたっけ、なんか忘れたけど、そんな感じでした。神対応ね、任せてください。スマイル1000円と理想やばいやん。スマイル0円でいただきます。え、笑顔で注文間違えるジオン、ワンチャンあるな。接客うまそう、うまそう。誕生日配信ゼロ、それな。確かに、何、なんかアルバイトの話なってんの。17歳になったからですよね、これは。バイトして接客業は向いてないと知れてよかった。そうなんや。いや、じゃあ接客とかできるんかな、どうなんやろ。いらっしゃいませって、カキカキカキって、まずメニュー覚えれるかも不安ですね。そもそもな、ビールの売り子とか爆売れしそう。ほんまに売れるかな。
ともうすぐ終わろうかなと思います。アイドル接客業なん？アイドルって接客業なん？握手会イコール接客業、別にそう思ってないですからね私は。やめてくださいほんまに。私はもう皆さんと話せるのがすごい楽しいので全然そんな思ってないですよ。確かにレジとかしたいかも。レジ打ちやってみたいね。まとめられる、ほんまな。やめてくださいほんまに。マジでそう思ってないですからね皆さん。もうほんまに。じゃあ、 オンラインとかもね楽しくて、オンライン握手会も写メ会も。レジ間違えそう、やばいって。もうぼったくりやん。1000円やのに1万とか売って。やばすぎやばすぎ。セルフレジ大好き。セルフレジめっちゃするでしょ。そうピーってやるのめっちゃ好きやの。そう計算得意ですよ、任せてください。サイン会懐かしい、ありましたね昔。確かに。ちょっと読もうかな、ランキング終わろうかなと思います。賢いですよ。生誕ボード、バースデーボード書いてきた、ありがとうございます、嬉しい。読みますね、その日。4時間400組って分からへん、すごいんけど、この感じすごそうですよね。すごそう。ランキングを読みたいと思います。いきます。13位マリアちゃん、ありがとうございます。12位、超イケおもちブルーさん、超イケおもちブルーさん。ありがとうございます。11位、ムラッチ、ありがとうございます。10位、おでん屋さん、ありがとうございます。9位、やっさん、ありがとうございます。8位、ルートさん、ありがとうございます。7位、ひろちゃん、ありがとうございます。6位、ごまっけ、ありがとうございます。5位、ゆずはちゃん、ありがとうございます。4位、ゆうか、ありがとうございます。3位、おさむさん、ありがとうございます。2位、ようじさん、ありがとうございます。そして第1位は、あー、じゃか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 、じゃーん、ルパン、ありがとう、いつもありがとうございます。皆さん、ありがとうございました。本当に17歳一発目のね配信でたくさんの方が見に来てくださって、タワーとかもほんまにありがとうございました。またね、全員の名前書くんで、タワーやってくださった方とかも本当にありがとうございます。ということで皆さん、ありがとうございました。生誕は9月9日にあるのでぜひお待ちしてます。生誕ティーもぜひゲットしてください。皆さん、17歳、花のセブンティーも楽しみます。ありがとうございました。バイバーイ、ありがとう。